勝手口でビリヤードチャンネル。はい、グッドモーニングエブリバディ。勝手口でビリヤード系 YouTuber の入市場田辺です。はい、グッドモーニングエブリバディ。勝手にビリヤード系 YouTuber JPBA の小川です。皆さんお久しぶりです。お久しぶりです。まあ第2弾だからお久しぶりじゃない。はいはいはい、というわけで第2弾の第2弾、はい、ユーチューバー談義。こっからはもう大御所ですよ。なるほどね。2000から5000の登録者を持ってる YouTube チャンネルさんですね。そうですね。これ11位から26位までこの僕の紙に入ってるんですけど、もう26位の時点でもう大御所ですから、ね、スラッシュさん、スラッシュ YouTube 店さん、いやもうスラッシュさんって、多分編集、今日宣伝入ってますよね。そう、僕これ入っても、編集は、YouTuber ナンバーワンじゃないかな。あ、そんなに凝ってるんですか。いや、あの凝ってるというか、多分持ってる技術とかは相当レベル高いですね、なるほど。その松田さん以下じゃないですか、あの松田プロ沖縄のエチゴヤ TV、ね、あそこのチャンネルも編集が神だったんですけど、いやすごいですよね、はい、なんかテレビじゃねえかと思うぐらい、ね、K1 の決勝戦始まんじゃないかぐらいの感じのオープニングとか作ってましたよね。だからまあ編集がすごい上手い方たちはもう僕にはできないんで、いやもう尊敬します、ね、編集の上手さがゆえにこう店舗紹介とか依頼されてね、今店舗紹介を結構頻繁に上げてますね。こうやってそれがスラッシュさん、スラッシュさん、スラッシュさんは画像を送ってそれを全部編集してくれるみたいな。アローズさんとかね、この間上げたばっかりです。あ、なるほどなるほど。アローズさんが動画を撮って、でそれをスラッシュさんにも投げると、あ、なるほどね、スラッシュさんが作ってくれる。しかもめっちゃかっこいいんですよ。見てみよう。いやすごいっすよ。はいはいはい。というわけで、まあもうみんなね尊敬するチャンネルしかいないんでね、もう下から行くと、たまチャンネルさんはいつもお世話になっております。たまチャンネルってあのたまプロのとこさ。そうです、奥田たまみプロの。たまみプロ、ああなるほど。たまチャンネル2300人、すごいすごいです。これ登録率圧倒的すごいすごいですね。91、91再生に1人が登録するっていうぐらい、すごい、あの魅力的なチャンネルなんですね。拠点はどちらなんですか。リンク相模原店。リンク相模原店と、あとレッスンされてる店はここに出しておきます。あ、なるほど。僕今分かんないやつですね。そう、リンク相模原店ってね、オーナーがね僕古い友人なんで、ね、あ、そうなんですか。大坪さんっていう。大坪さん、はい、ね、最近結婚しましたよね、あの人。あ、そうなんですね。あ、知らないですか。知らない、知らない。あれ、これまあこれもし非公表だったらカットしてください。あの最近結婚したんですよ。しかもビリヤード関係者ですよ。隠してはいないと思うんですけどね。マジっすか。溝口プロってあるんですよ。マジっすか。水口プロとご結婚されたみたいですよ。これオープンかどうかは本人聞いてください。いや、これ際どいから、ちょっとあのご本人が OK もらってたらここに動画出てるということになります。いや、いいっすね、いい話題。まあまあまあ、明るい話題ですね。明るい話題、あの井戸端会議みたいになってまいりました。そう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 。で、次に行くのが、次に、まあ、アリスちゃんはちょっと昔 の、 あのビデオだけじゃないんでちょっと大丈夫ですけど、まあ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 、またね、また多分顔出すと思います、ね、はい、はい。ヤインボールチャンネルさんはあのあそこ平林プロの、あ、平林プロのですよね。あれは平林プロの個人のチャンネルなんですか。それとも平林プロのレッスンを中心に行っていて、中の人っていう方と一緒にこう2人でやってるような感じですかね。なんか今度は新しい企画始まるみたいなんでね、新メンバー加入みたいな。すげえ。ちょっとその辺はまだね、この動画になる頃にはまあ皆さん知ってると思うんですけど、楽しみですね。でその上にいるのがその例のエチゴヤ TV。 エチゴヤ TV さんは沖縄なんですよね。そうです。でしばらく動画を上げてないんですよ、でも登録者が勝手に伸びてるんですよ。めちゃくちゃすごいですよ。俺一回ね連絡取り合ったことあるんですよ、エチゴヤ TV さんと。俺より先輩なのになんか腰低くてすごい恐縮しちゃいましたっていう記憶があります、はいはい。ああ、松田プロ、あ、JPBA の先輩ってことですね。し、まあ、まあいろんな意味で先輩なんで。あ、いろんな意味で先輩、で次に来るのがなんと我らがイレイチ、2680人。そうですね。このねオンエアの頃には5000人ぐらいいてるかもしれないからね。いや、言ってないけど、でもいいですね。そうそうたるメンバーの中に僕の名前があるって、もう超嬉しいです。さらに上にはもう大御所の中の大御所ボロマリさんいます、ね、ボロマリ回線、はい。そして、まあ、企業系の方入って、エベさんは僕ちょっと面識ないので。どういうコンテンツなんですか、エベプロのチャンネルは。基本的には初心者向けのレッスン動画が多いですね。あ、なるほど。あれ、これ次のチャンネル金ちゃんじゃないですか。金ちゃんがすごいですからね。もうこれでも最近ですよね。
いや、金ちゃん最近のチャンネルですよ。これで3700人いってるんですか。やばいっすよ。半端じゃないですね。半端じゃないです。クロートの方はかなり、まあ、B 級の真ん中、まあ、ビリヤード歴が数年くらいかな。そうですね。だと分かりやすい、うんうん、まあ、あの、分かりやすい人がやってるんで、多分とっても分かりやすいところ。いや、本当にすごいですね。あの人たちはもう喋らせたら神ですからね。金ちゃん、淡路って九州ですよね。九州、北九州、あのね、福岡じゃなくて小倉の方らしいんですよ。あのワクチン2回目今月打つんで、ええ、そしたら九州行きたいですね。ちょっと遠征、正崎君の遊び行こうかな。正崎さんも行きたいし、さすがに俺が遊びに行くって言ったらちょっとね、あの歓迎してくれるはずなんで、まあ、それはもう、ええ、分かんない。お世話になってる人だから。いやいや、恨みが溜まってるかもしれない。あの野郎こっち使いやがってぐらい思ってるかもしれないけど。ねえ、夫婦揃ってね、いやいや、好きなように使いやがってみたいな。恨みつらみがあるかもしれないけど。で、17位が金ちゃん で、 そうです、ね、3780、はい、素晴らしいですね。で、あの企業さんネッツさんが入って、アマチュア、アマレンが入って、あ、 JPA チャンネル、そうですね、なるほどね。アマレンが入って、あ、今プロの、今プロがアミマ TV、 アミマ TV がここに入ってきました。最近ちょっと更新してないんですよね。あ、そうなんですか。あの試合、ハウストーナメントの解説動画はたまに更新されてますけど。あ、なるほど。でも大変だと思うんですよね、あれ解説。解説って分かりやすくていいですよね。そうですね、本当に。僕のね、あのビリヤード知識の800倍ぐらいあるんでね、多分分かりやすい動画だと思います。800倍。あれ、これメタボってパパッチ？パパッチさん。あ、出た、パパッチ。パパッチ最近更新してます？パパッチ。今はの伸ばすことよりも自分が楽しい企画を。あ、まあ、でもそっちは長く続けられそうですけどね。その、なんていうの、こう再生数で稼いでやろうっていうのを、やっぱり稼げないとへこむじゃないですか。でも楽しんでる系だと、なんか長くできそうじゃないですか。そうですね。あ、いいと思いますよね。だからその飲み会ライブ配信の時は僕もよくいるんでね。あの皆さん一緒に。え、そうなんですか？で僕よくいますよ。え、どこなんですか、拠点は。いやいや、僕がいるって、あのそのライブ配信にチャット欄にいるだけです。あ、チャット欄にいる。あ、なんだな、できる、そこに参加してると思った。いやいや、四国なんでね、そう簡単に。あ、パパチさんって四国なんだ。四国です、うちが、はい、ついに12位に。12位。あ、まあまあまあ、両、まあ、これ、ね、プロの僕が出てくる、ね、動画じゃないんでね、うんうんうん、まあ、たまに出ますけど。まあ、まあ、あとはね、ライブとかでね、あの実況したりして、こうハウストーナメント盛り上がったらいいなってやってるんですよね。まあ、5000人、この辺、もうこの辺になるとね、本当増やすのきついんでね。で、これ教えてくださいよ。はい、今1ヶ月どのぐらい増えてるんですか。1ヶ月、今だからコロナ中全然動画上げてないから30人とか40人ですよ。あ、でも一応増えるんですね。あ、全く動画上げなくても2、30人は増えますね。最近ね、ちょっと新しいあのコーナーであれやってるじゃないですか、カスタム級コーナー。はいはいはい、カスタム級。あれね、あの埼玉のイリスさんの、あの協力でやってるんですけど、うんうん、やっぱね、あれもあれでやっぱ反響ありますね。いやー、だってあの解説されてるケイカゴミヤさんはね、まあまあパンチ効いてますから。いや、面白い。いや、元々面白い人ですけどね。だからその ああいうコンテンツもね、まあ、楽しくてやってるんで、うん、なんか僕もカスタム級好きだし、やっぱね、カスタム級好きが見ると楽しい動画っぽいんで。いや、超クロート向け動画ですね。そうで、ちょっとマニアックなんですけど、まあ、それはそれで僕がやって楽しいから、次回新しいコーナーをやろうかなっていう、感じでちょっと企画を考えてるんですけど。で、その次が、そうね、大井さんが昔よくあの登場した磯本さんとかですね。そうそう、5000手前の YouTube たちですね。これがね、今ね、ここから誰が抜け出すのか。そうですね、俺のイメージ的に言うと、俺、金ちゃんは大注目ですね。金ちゃんは行くんじゃないですかね。金ちゃんがパッと5000超える気がする。うん、まあ、また僕が九州遠征できるときは、ぜひ金ちゃんよろしくお願いします。あ、俺も行こうかな。遊びに行かせてください。うん、はい、ついにベスト10なんですけども、はい。神々のチャンネル、ね。神々のチャンネル。第10位のとジャパンプールリーグ。これは確かにビリヤード界に貢献度相当高いです、ね。いやいや、もうそうです。もうできたばっかりですけど、シーズン1が終わったところですけど、ね、これからシーズン2。埼玉ビースツ優勝で終わったシーズン1ですよね。そうですね。私も仲いいんで、僕のチャンネルもよく出てくれてるんで、ね、青木プロも出てくれてるし。あ、そうですね。もうチープロなんか飲み会動画やってますからね。ああ、そうですね。飲み会やってますね。やってる。超面白かった。あれ。いや、島野プロって YouTube の露出あんまり少ないんですよね。確かに。ちょっと出てほしいですね。じゃあ今度言っておきますよ。まあ、そんな感じで第10位が JPM チャンネルですね。まあ、これはね、もうシーズンを追うごとに多分登録者がバンバン増えてきそうな感じがするんで、うんうん、大注目ですね。大注目です。はい、はい、で、ちょっと対象外ですけど、コネル研究所さんが、ちょっとパソコンメインになりつつあるので、一応ランキング的にはこの人数がいるという形で、はい、第9位、はい、永久になろうチャンネルさん。これもレッスン系ですよね。レッスン系チャンネルです。やっぱり企業系なんでね、
あのお仕事として やられてる方だから、ビジネスとして、そう、でこれ僕のインタビューあのした時にあの、ご本人が直接その話を言ってたので、まあ、言って問題ないと思うんですけど、拠点は関東なんですか、まあ、普通に東京です、ね、東京なんですか、はい、これ8位は8位、たっくんと黒子のワニ先生ビリヤードチャンネル、はい、あのワニ先生、あのワニ先生、ワニ先生、タックも有名ですか、ね、あ、そうです、僕うちの店はねワニ先生超有名なんです、あ、そうなんですか、大ファンが多いんですよ、へえ、うちにワニ先生のあれありますもん、これ、え、マジですか、ね、俺欲しい、ワニ先生のとこって、はい、僕ライブしか見ないんですけど、うんうん、あの普通の動画はどういう動画なんですか、あのノウハウ系が多いですけど、まあ、こんな時どういう風に出すとか、あ、やっぱりレッスン系、そうですね、この入れる時の裏技みたいな感じで、結構ね企画の数とか、もう編集の量とかもすごいと思うんですけど、それをね週 2,3 本普通に毎回出してくるんですよ、もっとかな、さすが、最初の頃は毎日投稿してましたしね、いやだから本当にね、続くのがすごいですね、続くのが本当すごい、ワニ先生、いやめちゃくちゃ尊敬します、ワニ先生の、うん、中身はみんな知ってるんですか、まあ知ってると思うけど、一応知らない体に知ってんじゃないですか、僕の予想では僕の大先輩なんでね、はいはい、もう大体の方が大先輩、なるほどね、まあまあまあ、そこはあえて僕らはねそこら辺は、なるほど、が、はい、第8位、ここで第8位ってことは上さらにきついんだな、すごいですよね、さらに上にはあの俳優の、のぼりんチャンネル、のぼりんチャンネル、のぼるさんですか、金子のぼるさん、あののぼるさん、はい、これどういう出身のチャンネルなんですか、お仕事関係の動画もあったりするんですけど、大体、ビリヤードの、まあ、ノウハウを入れたり、あとはセットマッチ系とか、金子さんはだってビリヤードを結構相当ガチでやってる感じで、いやもうめちゃくちゃうまいですから、もし金子のぼるさんって、ね、検索すれば一発で出てくるんでね、いやもうめちゃくちゃ有名な方、まあ、間違いない、まあ、業界ナンバーワンイケメンだろうとは間違いないですね、でも年上なんですけどね、僕より金子さんって何ですか、40はね3か4かだったと思う、あ、じゃあ僕と同じぐらいなのかな、うん、僕今年4なんですよ、へえ、ここでなんとリストに入っていない大手チャンネルさんがあることが撮影後に発覚しました。大変申し訳ございません。トークに順位が入ってしまっているので 6.5 位と表記させてください。6950人、 JPBA チャンネルさんです。10月31日にはプロのトーナメント大会、こちらの方もこちらのチャンネルでおそらくライブ配信が行われるのかなと思いますので、皆さんもぜひねこのチャンネルでプロの熱戦を応援してみてはいかがでしょうか。ということで次のランキングいきたいと思います。ここから神セブンで言いましょうか。神セブンの中の6位も大井さんですよね、大井さん、まあ、ここはね、あれチャンネル名はゼロワンチャンネル、ゼロワンチャンネル、あ、やっぱ伸びてきますね、はい、この辺からね、最近ではねアメリカで大活躍ですからね、すごいですからね、超大活躍ですよね、だからもうチャンネル登録もこれあれ世界を対象にできますよね、世界のビリヤードプレイヤーっていうところで、大井プロ、他のこれでアメリカ行った時の動画とかやってたじゃないですか、ホテルのジャケットみたいな、はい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 、やっぱそう地形なんですか、そうですね、遠征で、空き時間にこう喋ってみたりみたいな、なるほど、ね、それだけでコンテンツになるからすごいですけどね、いやそれはタレント力ですかね、うん、ビリヤードでもお客さんに衝撃を与えるし、喋っても面白いし、喋っても面白いし、あのアポペンで一世を風靡しましたからね、全国ネットでしたからね、なるほど、で次がさらに、まあ、やはり平口プロ、かわいいですね、ビリヤードはめちゃくちゃうまいですけど、はい、かわいいですね、そうなんですよ、もう僕もファンで、僕大ファンですよ、まあ、東京進出されてらしいですね、そうですね、あの YouTube もちょこちょこ上げてるので、ノウハウ系をねちょこちょこ上げてる、進撃の小娘今後多分何万人とかなってくると思うんでね、高校現在7830人、そうですけど、最近ちょっと YouTube あの自分で編集して自分で上げてるんで、まだまだ行きますね、これから1万人行きます、はい、次はキューズさん、キューズさんで、すげえな、8500人行くんだな、ね、まあそれはね、まあ、紙面媒体はナンバーワンですからね、そうなんですよね、まあ、企業さんなんで、ちょっとあんまり触れていいのかって言うと、まあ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 、そんなデリケートじゃないと思うんですけどね、まあね、まあまあまあ、僕らがね、あんまりこう、とやかく言う感じの、そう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 、でそして、ここに来るんだ、福田さんが、この間あのガチンコビリヤードクラブで福田さんとちょっとコラボさせていただいて、はい、1.4 万人、そうそう、今4000人、すごい、さすが、いや、あれ僕より全然後に始めて、あっという間に抜き去られて、なるほど、一気にバズりましたからね、すごいな、なんかあったんですか、すごい動画が、
いや、そのやっぱその誰かの試合とかを解説されるのがすごくうまいじゃないですか。でそれで、世界で一番再生された動画を解説したんですよ。再生された対決動画みたいな、女性の、それがもう300万再生された動画が百何十万再生されたんですよ。なるほどね。そう、リメイクしてね、リメイクしたら元を超えちゃうんじゃないかっていう。なるほど、ありえますね。ありえますね。現在第3位。そうですね、はい。そして、やはり大御所オンザヒルさん。そう、あれはね、ここはねもう、まあ、一番最初と言っても過言じゃないですか。そうですね、本当一番最初のチャンネルですかね、これ。なんかね、見たら2012年ぐらい。ああ、マチルダさん。そうそうそう。まあここはまあもう説明不要ですけどね。そうですね、もう全ておいて、ね、ビリヤードやる人は皆さんがあのこの サイトを見る、はい、その要項とか見るのは大体オンザヒルから検索してますよ。最新情報をね、あのいつも届けてくださるんで。そして早いですからね、そう、更新が更新早い、まあ、まあその情報、ね、ビリヤード情報サイトのオンザヒルさんが運営している14400人ぐらい、はい、で来たのがぶっちぎりの石ですか。ポンチさんが、その前にいるんですけど、まあ、マジックとビリヤード合わせてるので、一応ですね、今回のランキングは、50% 以上がビリヤード動画のコンテンツであることをビリヤード系としてましたので、ポンチさんは 25% なので対象外にさせていただきましたけれども、まあ、ポンチさんのファンの方もねいらっしゃると思うので、もしビリヤードのコンテンツだけだったらどれぐらいのチャンネル登録者がいるのかをですねちょっと分析してみました。私が計算に使ったのは前回動画で解説しましたあの魅力率ってやつですね、登録率。大体同じ時期に再生数伸ばしてた、大手 YouTuber さんの登録率を、平均しました。250再生に1人登録されるという形になります。ポンチさんの動画は156本、合計再生数、289万回を250、で割ります。そうすると、出ました。玉と棒チャンネルの予測ビリヤード登録者は11560人。予測上ではビリビリ TV に次ぐ4位ではないかなと、予測されます。というわけで、最後1位の発表です。1位、土方隼人プロ。隼人プロ、隼人プロはすごいですね。これは伸びますよね。10万人いけるんじゃないですか、1月は。いや、ね、もうビリヤード業界じゃ 超厳しいと言われるあの銀の、ね、再生ボタンがいけそうな、銀の再生ボタンいけそうな勢いですよね。ですね、玉散らかあって、うん、それをこれ取り切れるか的なやつとかやってるやつですね、うん、そうですそうです。あれはもう絶対できねえだろうと思ったのは結構やりますからね。そうですね、あれは確かに一般の人見たら楽しいですよね。うん、神業連発、上手くなるとこんなことできるんだって。うん、あと非公開のチャンネル登録 のチャンネルはちょっとわからないんで、はい、そうですね、あ、そうか、非公開してる場合もある、非公開してる場合もあるんで、そのチャンネルはちょっとごめんなさい、ランキングに入ってないんですけど、これも見てほしいんだよな。非公開のビリヤードウォーカーさんですね。俺はね、ちょんまげてっちゃんっていう動画が大好きでね。あ、そうなんですよ。あれ超面白かったですか。面白いですよね、あれもっと伸びるべきですよ、あれは。まあでもまあやってます今。あ、ビリヤードウォーカーさんですか。あ、いや、たまに更新はされてます、ね、あ、なるほど、うん、でもてっちゃんシリーズやってないの。てっちゃんシリーズはやっぱりすごい大変だったらしくて、なご本人をお会いした時に、やっぱ大変らしいんですよ、作るの。あ、 そうで、その割にちょっとあんまり伸びなかったから、まあ、じゃあまあちょっと継続しないと厳しいよな。ビリヤードウォーカーさんもぜひ皆さん、見てください。そうですね、こうやって見るとやっぱりこう最近伸びてきてる動画が目立ちますね。うん、そうですね、今度スマホ1個で始めることできますからね。うん、そんなねすごい機材が必要かって言ったら僕なんか全然お金かけてないんで、まあそこまでかけなくてもね、まあ、できるんでね、 YouTube はね、これからぜひいろんなチャンネル出てきてほしいですね。そうですね、ということでまたあのどっかで機会あったら、そうですね、なんかまたやりましょう。はい、はい、ということで皆さん今日はどうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。お疲れ様です。またね、チャンネル登録、高評価、ベルマークよろしくお願いします。さすがバイオニア。はい、はい、ありがとうございました。高評価、チャンネル登録お願いします。